東アジアの多様な文化を世界に発信していくため、日中韓交流事業の開始をここに宣言いたします。人をつなぐ、未来をつなぐをテーマに昨日開かれた東アジア文化都市北九州の交流式典。北九州市と中国の商工市、敦煌市、韓国の順川市の合わせて4つの都市がそれぞれの文化や芸術をステージと映像で披露しました。2014年から毎年開かれている東アジア文化都市、日中韓3カ国から選ばれた都市が文化芸術活動を通じて交流を深めていくものです。九州初の開催都市に選ばれた北九州市は去年開幕式典を予定していましたが、新型コロナの影響で延期に。式典に合わせて作られた新作の日本舞踊文字春秋も披露できないまま1年以上が経過しました。やはり去年の3月にやるはずだったですからね、ようやくできるという感じで、今とても楽しみです。昨日の交流式典の鳥を飾る形で披露された文字春秋。文字の太古の昔から現代に至る長い時間を紡いだ作品、中国や韓国の方々にもこんな日本の踊りがあるんですよということをご覧いただければと思っております。北九州市の魅力がインターネットを通じて日中韓をはじめとする全世界に生配信されました。小鼓じゃない、小鼓って言います。東アジア文化都市の北九州市での開催は今年12月まで。新型コロナの収束が見通せない中、北九州市は関連する文化体験や交流イベントを試行錯誤しながら実施していく方針です。